2月8日、今日のキャンプ情報。ニュース速報。西武山川選手はミズノのグラブを使ってた。世界のホームラン王が檄を飛ばしたよ。巨人キャンプに今年も徳さんが登場。さすがだね。巨人ドラ1浅野選手のサイン会には長蛇の列。石井監督はカニをもらって笑顔でピース。上茶谷選手、後ろ大魔神が見てる。新旧魔人対談。小さな大魔神も頑張って。おしまい。